筋がゾクッとするような物語をお届けしますね。このお話は心地よい眠りに誘うと同時にほんの少しだけ不思議な気持ちにさせてくれるよう、ゆったりとした呼吸を心がけて目を閉じてリラックスしてください。今からお話しするのは身近にあることなのに不思議で少し怖い出来事です。お話が進むにつれてあなたの心は物語の世界に吹き込まれ、自然と眠りに落ちていくことでしょう。それでは静かな夜のひととき、少し怖い物語を私と一緒に楽しみましょうね。禁断の村。私の名前は翔太。大学の夏休みを利用してリゾート地でのバイトを探していた。友人から紹介された仕事は山奥にある古びた温泉旅館でのアルバイトだった。周りからは幽霊が出るなどとささやかれていたが、幽霊話には興味がなかったし、何より高い給料に浮かれた。旅館は村からさらに奥へと入った場所にあり、周囲はうっそうとした森に囲まれていた。村の住民は旅館のことを話すのを避けているようで、不気味な雰囲気が漂っていたが、私は気にせずにバスに乗り込んだ。到着すると、旅館のオーナーである中年の男性が迎えてくれた。彼は田中さんという名前で親切そうに見えたが、どこか陰気な雰囲気があった。田中さんは簡単な説明をしてくれた後、私を部屋に案内してくれた。部屋は古めかしいが清潔で、窓からは美しい山景色が広がっていた。私はすぐに仕事に取り掛かったが、他のスタッフは全員目視で何かを隠しているような様子だった。夕食の時間になると全員が食堂に集まったが、会話はほとんどなかった。その夜、初めての夜勤を終えて部屋に戻ると奇妙な感覚が襲ってきた。窓の外から何かの気配を感じたが、気のせいだと思い無視した。深夜2時ごろ、廊下からかすかな足音が聞こえてきた。誰かが歩いているのだろうかと思い、ドアを開けてみたが、誰もいなかった。翌朝、同僚のおとりが姿を消した。村の警察に連絡したが、特に手がかりはなく、彼の部屋には何の異常も見られなかった。残されたのは部屋の隅に不気味な赤い痕跡だけだった。私はその痕跡を見て、何かがこの旅館に潜んでいると感じた。夜になると再び足音が聞こえてきた。今回はもっとはっきりと私の部屋の前で止まった。ドアの隙間から覗くと暗い廊下に人影が見えた。その影はゆっくりと私のドアを開けようとしていた。矢を出ないように警
この旅館を離れれば本業もあなたを追わなくなるでしょうと言った。その夜、私は工藤氏の言葉を信じて旅館を後にした。村を離れると足音もあの気持ち悪い声も消え、ようやく安堵の気持ちが湧いてきた。しかし家に帰った後も時折夜中に足音が聞こえることがある。白いワンピースの女性の姿が夢の中に現れることもある。私は彼女の怨霊から完全に逃れることができていないのかもしれない。あああとささやく声が今も耳元で響く。亡霊の人形。それは私がまだ小学生だった頃の話です。夏休みを利用して私は祖父母の家に遊びに行くことになりました。祖父母の家は古い木造の家で、周囲には田んぼと山しかありませんでした。静かでのんびりとしたその場所で私は夏休みを過ごすことが楽しみでした。到着すると祖父母は温かく迎えてくれました。祖父母の家には古い家具や雑貨がたくさんあり、私はその一つ一つに興味を持ちました。ある日、私は祖父母の家の屋根裏部屋を探検することにしました。屋根裏部屋は薄暗く、ほこりまみれでした。古い箱や壊れた家具が散乱しており、どこか不気味な雰囲気が漂っていました。その中で一つの古い木箱が目に留まりました。箱を開けてみると、中には古い日本人型が入っていました。人形は美しい着物を着ており、顔はとても精巧に作られていましたが、その目には何か不気味な明かりが宿っているように感じました。おじいちゃん、この人形は何？私は人形を持って祖父母のもとに行きました。祖父は一瞬驚いた表情を見せましたが、すぐに穏やかな笑顔を浮かべました。それは昔、おばあちゃんが持っていた人形だよ。でも、今はあまり触らない方がいいかもしれないなと祖父は言いました。おばあちゃんは少し寂しそうな表情を浮かべましたが、何も言いませんでした。私はその人形に興味を持ちつつも、祖父の言葉を聞いて屋根裏部屋に戻すことにしました。しかし、その夜から奇妙なことが起こり始めました。深夜、何かの気配で目を覚ました私は、人形が自分の部屋の隅に立っているのを見ました。驚いて飛び起き、ライトをつけましたが、人形は消えていました。怖くなった私はそのまま布団に潜り込み、朝を迎えました。次の日、私は祖父母に昨夜の出来事を話しました。祖父は少し困った顔をしながら、その人形には何かが宿っているのかもしれない。気をつけてと言いました。しかし、おばあちゃんは何も言わず、ただ静かに聞いていました。その夜、再び人形が現れました。今度は部屋の中央に立っていました。私は恐怖で体が動かず、ただ人形を見つめることしかできませんでした。すると、人形がゆっくりとこちらに向かって歩き始めました。その瞬間、私の体は硬直し
てくると、その顔が少しずつ変わっていきました。美しい顔は次第に歪み、目からは黒い液体が流れ出しました。助けて、人形がかすれた声でささやきました。その声はまるで子供のようでしたが、どこか怨念が込められているように感じました。私は目を閉じ、恐怖で
はここで働かされることになった。2日目、この場所は地獄のようだ。役たちは私たちを人間扱いせず、ただの道具としか見ていない。今日も一人の客に乱暴に扱われ、体中が痛む。逃げ出したいが、監視が厳しく、どこにも行けない。部屋には鍵がかかっていて、自由に動けるのはこの部屋の中だけだ。3日目、私は部屋の中で古い人形を見つけた。幼
日私たちは昼食とともに廃墟に戻り供養の儀式を始めました。昼食は祈りを捧げ、先の人形を供養の台に置きました。この魂が安らかに眠るよう、どうかお力をお貸しくださいと住職は静かに祈りました。しかし突然強い風が吹き荒れ、廃墟の中は一瞬にして凍りつきました。これは住職は驚きの表情を浮かべました。怨念が強すぎる。その時再び先の姿が現れました。彼女は以前よりも苦しげな表情をしており、その怨念がさらに強くなっているのを感じました。部屋の中の空気が重く冷たくなっていきました。返して先の声が再び耳元でささやかれました。私たちは恐怖で動けなくなり、ただその場で震えることしかできませんでした。住職も驚愕の表情を浮かべながら必死に祈りを続けました。しかし先の怨念は強すぎて、供養の儀式が進むにつれてその怒りと苦しみがますます激しくなっていきました。突然先の姿が私たちの目の前で消え、部屋の中は静まり返りました。これでは足りない住職は深いため息をつきました。彼女の怨念はあまりにも強く、普通の供養では到底鎮めることができません。もっと強力な方法が必要です。しかし私にはそれができる力がありません。住職の言葉を聞き、私たちは絶望的な気持ちになりました。先の魂を救うことができないと知りながら、どうすることもできない無力感に苛まれました。この人形を持ち帰り、再度供養のための手続きを考えましょうと住職は言いました。私たちは人形を持ち帰り、先の魂を安らかにするための別の方法を模索することにしました。しかしその夜、私たちは奇妙な夢を見ました。夢の中で先が再び現れました。彼女は涙を流しながら私たちに助けを求めていました。返して返して彼女の声が夢の中で響きました。私は目を覚ました後もその夢の光景が頭から離れませんでした。さっきの魂がまだ苦しんでいるのだと感じ、何とかして彼女を救いたいと思いました。しかし供養が失敗に終わった以上、何をすればよいのか分かりませんでした。その後も夜になると先の夢を見続けました。彼女の魂は私たちに助けを求めているのか、あるいは怨念が私たちに取り憑いているのか、その境界は曖昧でした。私たちは結局先の供養を再度試みることを断念せざるを得ませんでした。彼女の怨念はあまりにも強く、私たちの手には負えないものでした。廃墟のことは忘れることにし、二度と近づかないことを決意しました。しかしあの夜の出来事は決して忘れることができませんでした。先の悲惨な運命と、その怨念が今もなお廃墟に止まり続けていることを思うと胸が痛みました。そして家に帰った後も時折夜中に何かの気配を感じることがあります。あの廃墟で見たものは
が嬉しかったのですが、次第に彼の行動がエスカレートしていくのを感じました。メッセージの内容は次第に執拗になり、会うたびに彼は私の予定を細かく聞き出し、行動を把握しようとしました。ある日、私は友人のめぐみとカフェでお茶をしていました。その時、翔太から突然のメッセージが届きました。今、どこにいるの？と、私はその時初めて彼の問いに違和感を感じました。彼に居場所を伝えると、10分後には彼がカフェに現れました。偶然だね、綾乃と彼は笑顔で言いましたが、私はその時初めて彼の行動に少し怖さを感じました。しかし、まだ彼を疑うほどではありませんでした。数日後、私は大学の友人たちとキャンパス内で楽しく過ごしていました。翔太からのメッセージが再び届き、今、誰といるの？と尋ねてきました。私は友人たちといることを伝えましたが、その夜、私の部屋の前に奇妙な封筒が置かれていました。封筒を開けると、中には私の友人の写真が何枚も入っており、その中の1枚には友人のめぐみが写っていました。写真には不気味なメッセージが書かれていました。彼女とはもう会わないで。私は恐怖で震えました。翔太が私の友人たちに何かをするつもりだと感じ、すぐに彼にメッセージを送りました。これはどういうこと？と問い詰めると、彼からの返信はただ一言、君のためだよとだけでした。その後も、翔太は私の行動を監視し続け、友人たちと過ごすたびに同様の写真が送られてきました。私は次第に友人たちと距離を置くようになり、孤立していきました。ある日、私の親友であるめぐみが突然行方不明になりました。警察に連絡しましたが、手がかりは見つかりませんでした。数日後、私の家のポストに不気味な小包が届きました。中を開けると、そこにはめぐみのブレスレットと指が入っていました。絶望と恐怖で叫び声を上げ、すぐに警察に連絡しました。警察は本腰を入れて捜査を始めました。私は翔太が犯人だと確信し、警察に伝えました。しかし、翔太は巧妙に証拠を隠しており、直接的な証拠が見つかりませんでした。
私は恐怖で動けなくなり、ただ見つめることしかできませんでした。翔太が窓を開けると、私は叫び声を上げました。その時、美咲が部屋に飛び込んできました。どうしたの？と心配そうに聞いてきました。私は翔太が窓から侵入してきたことを伝えましたが、美咲は冷静にもう逃げられないよ、綾乃と言いました。驚愕の表情を浮かべた私の目の前で、美咲は携帯電話を取り出し、翔太にメッセージを送りました。彼女を捕まえたよと。美咲、どうして？私は震える声で問いかけました。翔太は私の何でも言うことを聞く奴隷なの。彼と一緒にいるといたぶるのが快感なのよと美咲は冷たく言いました。綾乃をターゲットにするために紹介したのよ。最初からあんたを狙っていたの。でも、なぜ私なの？と私は震えながら尋ねました。綾乃、あんたの美貌が憎らしかったのよと美咲は嘲笑しました。昔から周りからちやほやされているのが疎ましくてぐちゃぐちゃにしてやりたいとずっと思っていたわ。綾乃が注目を集めるのが許せなかった。だから綾乃の顔を醜くしてやるの。翔太が部屋に入ってきました。彼は不気味な笑みを浮かべながら美咲を見つめました。伊作様、僕は頑張りましたよ。ご褒美をくださいと彼はこびるように言いました。よくやったわ、翔太。後で褒美をあげるから、今はこの子を処理してと美咲は命じました。翔太は喜びに満ちた表情で私に近づいてきました。翔太と美咲に捕まった私は暗い部屋に監禁されました。二人は私を縛り付け、逃げることができないようにしました。私は何度も助けを求めましたが、彼らは無視し、私を痛めつけ続けました。美咲は私の顔に酸をかけ、刃物で切りつけました。鏡を見るたびに、私は自分の顔が徐々に変わっていくのを見て絶望しました。彼女は私を醜くすることに執着し、毎日新たな傷を刻みました。翔太は美咲の命令に従い、綾乃を縛り上げて痛みを与える役割を担いました。ある日、私は薄暗い部屋の隅で何かが腐敗する匂いに気づきました。恐る恐る近づくと、そこには腐乱しためぐみの遺体が横たわっていました。指を失い、顔はひどく傷つけられていました。私はその光景を見た瞬間、完全に正気を失い、病気に飲み込まれてしまいました。警察は行方不明になった綾乃の捜索を続けていましたが、彼女を見つけることはできませんでした。事件は迷宮入りし、彼女の家族や友人たちは絶望の中で日々を過ごしていました。しかし、数ヶ月後、綾乃のブログが更新されました。そのブログには綾乃の日常が綴られており、私は元気です。心配しないでください。大丈夫です。楽しく過ごしています。と書かれていました。しかし、その文面からはどこか違和感を感じるものでした。実際、
翔太と美咲は綾乃を監禁し続け、彼女をいたぶる日々を送っていました。警察はそのブログの違和感に気づき、再び捜査を開始しました。 IP アドレスを追跡し、綾乃の居場所を特定することができました。警察が現場に突入すると、そこには衰弱した綾乃が縛られていました。翔太と美咲は逮捕され、綾乃は救出されました。綾乃は病院で治療を受けながらゆっくりと回復していきました。しかし彼女の顔はかつての美貌を失い、醜く傷ついていました。顔に深い傷跡が残り、酸による火傷の跡も消えませんでした。指も失い、精神的にも大きな傷を負っていました。綾乃は恐怖と絶望の中で過ごした日々を思い出しながら、再び平穏な日常を取り戻すことができませんでした。彼女は常に誰かが見ているような感覚にとらわれ続け、夜も安心して眠ることができませんでした。美咲と翔太の裁判が行われる中、綾乃は証言台に立つことになりました。彼女は震える声で自分が経験した恐怖と痛みを語りました。美咲と翔太の冷たい目が彼女を見つめる中、綾乃は最後の力を振り絞って真実を告白しました。裁判の結果、美咲と翔太は長期の刑務所行きを言い渡されました。しかし綾乃の心には深い傷が残り、彼女の人生は完全に変わってしまいました。彼女は以前のように笑うこともできず、鏡を見るたびに自分の醜い顔に絶望しました。綾乃は毎日今日を見るたびに美咲にされたことを思い出し、狂気に近い絶望感に苛まれました。彼女は自分の顔を隠すために外出を避け、ふと前に出ることを恐れるようになりました。そして綾乃は次第に孤立していきました。友人たちも彼女にどう接すればいいかわからず、次第に距離を置くようになりました。家族もまた綾乃の変貌に戸惑い、どう支えていいのか悩みました。綾乃はかつての親友だった美咲の裏切りと自分の美貌を奪われたことに対する怒りと憎しみにとらわれ続けました。彼女は再び普通の生活に戻ることができず、精神的な治療を受けることになりました。しかしどれだけ治療を受けても彼女の心の傷は癒えることはありませんでした。綾乃は鏡に映る自分の顔を見るたびに美咲と翔太の狂気を思い出し、絶望の淵に立たされ続けました。綾乃の物語は彼女の心の中に深く刻まれた傷とともに永遠に続く悪夢となりました。闇に潜む病手図。
人は車椅子に乗り、ゆっくりとギーギーと音を立てながらこちらに向かってきました。何が起きているのを、私は恐怖で涙を流しながら叫びました。しかし、老人は何も言わず、ただ静かに車椅子を進め続けました。エレベーターの扉が閉まりかけたその瞬間、老人の顔が急に凶悪な表情に変わり、車椅子が猛スピードでこちらに向かってきました。死にたくない。老人は叫び声を上げ、エレベーターに突進してきました。ピー。私は恐怖で叫び声を上げ、エレベーターの扉が完全に閉まるのを祈りました。扉がバタンと閉まった瞬間、老人の叫び声と車椅子の音が消えました。エレベーターが動き始め、試乗会に到着すると、私は息を整えました。振り返ると、エレベーターのドアの隙間に老人の指が挟まっていた跡が残っていました。数ヶ月後、私は新しい病院で働く始めました。しかし、どこに行ってもあの夜の恐怖が私の心に深く刻まれていました。夜になると、あの地下病棟の冷たい風や奇妙な気配を思い出し、眠れない日々が続きました。私は決してあの病院に戻ることはありませんでしたが、あの夜に見た老人の姿が現実であったことを信じています。今もなお、その病院の地下病棟には何かが潜んでいるのです。今日のお話、楽しんでいただけましたでしょうか。少しだけ怖い物語が皆さんの心に不思議な余韻を残してくれたことと思います。夜の静寂が深まる中で、ゆっくりとまぶたが重くなり、心地よい眠りに誘われていくのを感じてください。今日のお話が